さあ、それではね、マッドビレッジ2行きましょう。クリス。さあ、それでは65万。ここはだいぶ長いんでね、1個10万ぐらい取れてたら途中でも S いけるかもしれないね。まずはアサルトと敵を倒したら回復、これはまあまあ絶対。そして手榴弾を2個ぐらいと弾だね。今後もご贔屓に。さあ、それでは行ってみましょう。まずね、これね、気づかなかったんだけど、ここにね、いるのよ。よし、まあまあ、コンボをつなげながら。使いたくないんだけどね、使わされたね。大事、早すぎる正直。ここ終わったタイミングで10コンボ。きつすぎるね。逆に言うと序盤で稼ぐと後ほど楽になるんで、せずこれを。ライフアップ、スチールアーマー、オートチャージやね。で、中にもう1体いるはず。諦めて使おう。で、グレネードもゲット。もうこれは移動速度アップに使わないと間に合わないかな。使っても間に合わないかもしれない。しょうがない。よし、つながった。さあ、ここで稼ぎたい。ちっちゃいおっさんが大量に出るから。よし、なんとかつながってる。がそれどころじゃなくなった。詰まってる。よし、敵を倒すと回復なんで回復できた。序盤で稼げば後半が有利になるはず。敵がね、小さくて速すぎる。あんま使いたくないんだけど、しょうがないよね。死ぬもん。よし。しょうがない、しょうがない。で、こっからライカンが確かできる。やめて、間に合わない。間に合わなかったね。いやー、きついね。あれ、間に合ってる。どういうことじゃ。マニアっていうのがええことなんでええんすけど。とりあえずここにね、でっかいのが出てくるんで、1回目でフルコンができればかなり後が楽になる。こいつこいつ、2倍で倒せたんですね。さあ、38、39。よし、ラストやな。さあ、多分1つ目でフルコンできたのはだいぶでかいぞ。
フルコーンからのアイテムなしでフィニッシュ。さあ1回目のフルコーンは多分でかいっていうか、これでもうほぼ S いけたんじゃねえかっていうぐらい、44万。ほら、あと20万ぐらいでまだ4フロアも残ってるんで、クリアの方が難しい。そうやね。いいところにちょうど暇していたところです。さあとりあえずハンドガンの弾を全部ぶち、いや結構金もあるね。真剣にお選び、だとすると命に関わりますから。やばい敵いたっけな。まあ全部弾買ってこれ買ってこうかな。またお会いしましょう。さあということで、あともう普通にクリアするぐらいだけで S はたどり着けそうだ。いきなりいっぱい来たね。まず初手ドン。よし、それで次、まずここで稼げるだけ稼ぎたい。ここにね、ここもね、痛い。一回無視して。とりあえずコンボだけは切らさない。もう一体だ。いて。よし。金欲しかったけど間に合わん。ここでライガンじゃなくてでかいやつの2倍を優先。お、このコンボが終わったぐらいで、もうこっからはね、こっちやな。よし、コンボを入れて。よし、あと3体。スローやね。やっぱめちゃくちゃちょっと敵が強いところもあるんで。うわ、敵ちょっと遅くなるだけでもだいぶ難易度が変わってくるね。よし、フルコン。ほらもう62万。とりあえず S は達成。問題はクリアなんだけどね。ちょっと回収に帰る。4000かなんかね、取れなかったんだよ。あともう1スキルはあるんで、これね、これと移動速度アップがどうやら今回まだ取れてないみたいなね。遅い遅い。ここにもスキルがあるはずなんで。ああ、時間だったか。逆側何だったかな。
アイテム。よし、ハンドグレネード。ね、シルダー。そして、ハンドガンの弾。よし。もうこっから先はね、アサルトライフルがあんまり残ってないんで、正直いざという時に残してはおきたい。それを考えると、ほとんどハンドガンで戦っていかなきゃいけなくなるんで、ハンドガンを強化したいね。2万5000。よし。まあもう S は到達したね。まあこっからはどれだけ伸ばせるか。S が65万なの。もう SS もほぼ確定だね。逆に簡単か。ということで、ガンソールももらっとこう。で、ここからはハンドガンの強化。こう見えても手先は器用な方でしてね。弾速度、電車速度やね。興奮状態だとハンドガンの連射も結構な火力になってくれる。素晴らしい、良い取引でした。まあここからはこれをね、できる限り節約。まだ3つも残ってるんで。これ辛いね。とりあえず弾はね、まだいくらでも残ってるんで。ほら、パンチで開けて、セブンに。よし、なんとか3コンボ。これはコンボがつながらないね。念のためスチールアーマーを装備して節約したいがしょうがない、コンボのため。よし、7コンボ。つながってる、つながってる。で、しゃあない。よし、コンボのためや。これはやばいね。手榴弾を一発ぶち込む。コンボはつながってるんで、このまんま登りましょう。ここ登るまでにね、次の敵がいないんで、こいつ倒すことでコンボをつなげつつ登る。あえて無視をして、この先の敵を先に、コンボのために。で、戻る。あかんな。近寄らないとコンボつながらないし、アサルト使うと。よし、足でも殺せる。
さあとりあえず 1.5 倍でだいぶ稼げたか。はい、完全に。これもあかんな、使わんと。よし、これは踏める。踏めなかったな。やばいやばい、これは終わったな。あー、一発足りなかった。付けボタンで別にしてほしい。おっ、今ねちょっと勘違いした。踏みつけと、ね、これスキルだと思ってちょっと休憩しようとしたら、スキルじゃなかった。好きで何もわからん。まあもうコンボはどうしようもないんで、一回帰って相手が倒していきましょう。取ってないスキルもあるんで。インファイト、ヘッド両方欲しいね。はい、まだ残ってるか。まあ、時間もあるし一回降りるか。コンボ繋がらないんだったらあんま気にする必要ないからね。ただ時間やばい、時間やばい、あと1分しかない。あ、これは無理や。加速しよう。ということでクリアをちょっと優先しよう。言われてるんで、時間がやばい。10秒、結構おいしいね。30秒は美味しい、今のこの状況だと。爆発。よし、こいつらはね、殴ると落としちゃうんだよ。諦めて倒す。5倍まではいけそうや。してここは閃光を投げて駆け抜けようか。時間だ。
パンチ。7秒。6。よし、なんとか。あと1匹。よし、なんとか、なんとか、なんとか全員は倒せた。ただもうアサルトがないんで次で積みだね。あと12発。もうね SS 超えてるんで。まあごゆっくり見ていってください。もう使っちゃうしかないね。ああ。先行に手榴弾、ストレート投資アップ。残りはハンドガンの強化。こんな感じかな。またお会いしましょう。残り12発。S を取ること自体は簡単だったんだけど。ほら、ストレートが打てない。ストレート、死んじゃう死んじゃう。やばいね、使いたくないな。コンボを諦めてクリアを優先にしたいところ。あら、お前死んでなかったか。あれ、なんか2になってる。この状態だとハンドガンでも凄まじい感じ。とどめ刺して一気に走るぞと。コンボ用の雑魚いませんか。遅い遅いって、コンボ用の雑魚ひどいわハンドガンマスターやな。もうハンドガンしか残ってないよね。コンボ用ので、こいつもまた強いんだわ。あ、もうコンボがない。コンボをつなげつつ、よし、よし、まあこのモード中はハンドガンでも恐ろしい動きになるんで、ああいう大物と戦うときはなんとかね、クイズ興奮状態にして戦いたい。お、コンボ用の雑魚発見。足りない、弱い、つらい。キープソープ。いやー、ハンドガン弱いけど、もうないからしょうがないね。
で今のでコンボがつながってたらこっち行ってこのまんまこっちやね。ほら2ヒットなってた。今の倒せてたら、ほら、あんま時間もないんだ。あと50秒しかない。もうこれは完全に。さあコンボつながるか。うわ間違えてる道。おお無理だった。一応間違えなければいけたけど、まあしょうがない。いる。足狙う方がマシ。ガードされるぐらいだ。よし一応コンボになってるラッキー。ここは偽だ。騙された。無理やな。アウトレイジ。そしてゲージマックス。弾も使いまくっちゃった、ね、あと2体。おお犬が。まあコンボもつながってないんでパンチパンチではまんじゃん。よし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 。あー一匹残ってる。なんか見逃してたわ。いてくんないかな。うわさすがに戻れないね。おこれは豚だ。あーよかった。さあアドレナリンです。回復近距離攻撃アップ。距離攻撃アップ。ほらよし
弾12発だけど残せたね、とりあえず。よし、113万。そしてラスト。真剣にお選びよ。命に関わりますから。ここが気になるところだね。3個あるね。最後はね、ミランダ戦のはずだから、こうかな。まあ、フルコンはちょっと、ね、できない可能性も考えつつ。こう見えても手先は器用な方でしてね。こうでいくか。12発だけど1体を殺すぐらいはできるんでね。お気になさらず。よき日よ。さあ、ということで、ラスト。初 SSS の可能性。これはもう。まずはミランダを倒す。コンボも一応つなげて、そうすれば何も恐れ、とりあえず1回目がいったかな。何も恐れ、そのために今回は手榴弾を多く買ったんや。コンボは外れてしょうがない。わあ、もったいなさすぎる。何も恐れ、何も もうコンボは諦める。とりあえず倒したんで、移動速度アップキャラの銃を撃てば撃つほど回復するので、死んでしまう。隠れれなかった、あれが邪魔で。まああとミランダだけやな。これは銃で攻撃して、
ハリアップとか言われてるんで。時間間に合わないかこれ。もうないよ。うわー、最後の最後で倒せなかった。これはちょっと心残りだけど、はい、ということで SSS 初ゲットとともにトロフィー、これプラチナトロフィーなんだよ。やった、プラチナゲットできた、ね、諦めてたんだけどね、 DLC のクリスが強かったんでね、オール S なんとか取れました。リスタートはしません。まあちょっと勝てなかったのはきついけどね。まあこれでもうあとはウイニングランなのでね。まあこの2ステージを、普通にねクリアしたら OK かな。じゃあね、あとはおまけみたいなもんですがね、残り2ステージお楽しみください。